このビデオでは、キルズ・オン・ホイールについて説明します。この映画は、ひどい暴力団員であることが判明した障害を持つ人々の物語です。彼らを止めることはできますか？キルズ・オン・ホイールで調べてみましょう。キルズ・オン・ホイールは、当時非常に恐れられていた暗殺者、ルパス族の物語です。そしてゾリという青年、どちらも障害者です。怪我のため、ルパス族は過去3年間車椅子を使用しています。一方、ゾーリは生まれつき障害を持っていたため、障害車椅子を使用しなければなりませんでした。ゾリは現在、アダムという友人と一緒に寮に住んでいます。余暇には、ゾリは漫画を描くのが好きで、彼の作品は非常に優れています。ある日、ゾリとアダムは寮の近くの小さな路地で消火器で遊んでいました。そこへルパス族がやってきて、彼らの馬鹿げた言動に苛立った様子でゾリを襲った。戦いは避けられません。しかし、その後、ルパス族は突然、ゾリとアダムに対して少し行き過ぎたことに気づきました。男は謝罪し、二人の若者を自分のパーティーに招待した。ゾーリとアダムはパーティーを楽しんでいるようです。その後、ルパゾフはゾーリとアダムに暗殺者としての仕事を提供します。そして、今日のパーティーで世俗的な楽しみを約束します。数日後、ゾリは手術のために入院しました。しかしゾリは、父が手術の資金を出していたので断りました。彼が生まれつき障害を持っていることを知った後、生まれてから彼を捨てていた人。シーンは上司から任務を受けるルパス族に切り替わる。その後、ルパス族は人気のない駐車場でターゲットを待ちました。車が来て、彼の近くに止まった。何人かの男が車から降りて彼に近づいた。そのうちの一人がルパス族をナイフで脅し、鋭利なものを太ももに突き刺しました。でも見た目は普通でした。ルパスゾフ氏は、車椅子に座って以来、足の感覚がなくなったと語った。それは彼のターゲットから軽蔑的なニヤニヤ笑いを引き起こしました。それからそのうちの一人がルパスゾフを蹴った。それから彼は咳をして、ポケットからビニール袋を取り出しました。彼がターゲットを撃つために使用したプラスチックに銃があったことが判明しました。全員が死ぬまで一人ずつ。ルパス族が標的を殺害した後、救急車が現場に到着した。ルパス族の太ももの傷を治療するジタという女性医師。二人はお互いを知っていることが判明した。ルパゾフは彼女に好意を抱いており、仕事の後に彼女を映画に連れて行きたがった。しかしジータは彼の招待を断り、婚約していると告げる。ルパスゾフは、彼がとても愛した女性がすでに他の誰かに属していたことに打ちのめされました。彼は歩道橋の階段から身を投げて自殺しようとしたことさえありました。しかし、運命は彼がこの世を去ることを許しませんでした。ルパスゾフは正気を取り戻し、人生を再開した。ルパスゾフが上司から報酬を受け取るとシーンが切り替わり、彼は自分の仕事を秘密にしなければならず、他の人と協力してはいけないと言っています。実際、この間ずっと、ルパスゾフはゾリとアダムに助けられていました。数日後、ルパゾフは病院で足の治療を受けている時にゾリに会いました。ルパスゾフは彼にもう手を貸すなと言い、彼らの協力を打ち切った。しかし、ゾリはそれを拒否し、彼に協力すると言いました。それからゾリは、父親が彼にくれたお金を受け取るつもりはないと主張しました。彼の母親が何度も彼を説得したにもかかわらず、足のトレーニングを終えると、ルパスゾフは病院の前でジータを待った。彼は愛する女性にバラの花束を贈りたいと思っていました。しかし、ジタが婚約者と一緒にいるのを見た後、落胆しました。その後、ルパスゾフは役人を殺す仕事を得ました。彼は、高速道路の脇にあるレストランで昼食をとっている時に、役人を殺すという策略を考案しました。ルパスゾフは道の反対側で待っていたゾリとアダムは反対側の状況を確保して、彼が自分の行動を実行しやすくしました。鳩の群れと通りすがりの人たちの助けを借りて、ルパスゾフは、彼に対する人々の疑惑を引き起こすことなく、なんとか任務を完了しました。職員は道路を横断中に突然倒れ、体は血まみれになった。
彼のボディーガードは銃撃者を探すのにせわしかったが、車椅子に乗った3人の身体障害者を疑う者は誰もいなかった。3人はすぐにその場を立ち去った。ルパスゾフは後にバスに乗っている時にジータに会いました。彼女はルパスゾフに結婚式に出席するための招待状を渡しました。しかし、ルパスゾフには知られていないが、上司は彼の行動を監視していた。彼らが会った後、彼の上司は彼らの規則を破ったことで彼に激怒し、彼が地面に倒れるまで彼を蹴った。上司は彼に償いをする機会を一度だけ与えた。今回、ルパスゾフはゾリとアダムを殺す任務に就きました。翌日、ルパスゾフは2人の友人を連れて湖に釣りに行きました。草原を抜けて目的地にたどり着くのに苦労しながらも、トリオはついに湖に到着し、釣りを始めました。餌が食べられた時、アダムは大喜びし、糸を引くのを手伝ってくれるように頼みました。アダムを助ける代わりに、ルパスゾフは彼を湖に押し込みました。その後、ルパゾフはゾリを水中に投げ込み、立ち去ろうとします。しかし、ルパゾフには仲間を溺死させる心がありませんでした。最後に、彼はゾリとアダムを救うために湖に飛び込みました。彼ら全員が桟橋に戻った後、ルパスゾフはそれがいたずらだと推論しました。初めて、彼は彼に割り当てられた任務を完了できませんでした。湖から戻った後、ルパスゾフは友人たちを自宅でのパーティーに招待した。それから彼はジタについて、そして彼がどれだけ彼女を愛しているかを彼らに話しました。ルパゾフの友人たちは、彼がジータを取り戻すのを手伝いたがっていました。彼らはまた計画を立てました。翌日、ルパゾフのガールフレンドの3人が男を運び、車にもたれかかった。彼が立つことができ、車椅子を使用する必要がなくなったことを意味します。ルパゾフは、ジータが病院から帰宅するのを待ちます。しかし、何時間も待った後、ジータは仕事を休んでいることが分かりました。彼らの計画は惨めに失敗した。数日後、ルパスゾフは上司から麻薬の売人を殺すという任務を受けました。上司は倍の給料をもらうと言った。ルパスゾフは、現在の仕事が最後の仕事であるという条件で任務を引き受けた。そして、彼はもはや他の仕事の申し出を受け入れませんでした。上司は同意した。ルパゾフと彼の二人の仲間は、ターゲットの家に向かった。彼はスタントを実行する間、ゾリとアダムを車の中で待たせました。警備員は家に入る前にルパスゾフを捜索し、銃や鋭利な物体など、疑わしいものは何も見つかりませんでしたが、警備員は安全だと思って、家で上司に会うために彼を連れて行きました。彼が家にいて麻薬の売人に会った時、彼は行動を起こし始めました。彼は車椅子のホームクッションに隠された銃を手に入れた家の中の警備員に発砲したが、目標を逃した。標的は逃げる代わりに銃を手に取り、ルパスゾフと銃撃戦を繰り広げた。しかし、ルパゾフは殺し屋としての職業のために武器の経験が豊富で、彼の体はもはや完璧ではありませんが、傷だらけの体と血に染まった服で、彼はついに全員を殺して任務を完了し、急いで現場から逃げ出しました。ゲートに着くと、パトカーのサイレンが遠くで鳴っているのが聞こえた。彼は鍵のかかった門を苦労して開けようとしましたが、できませんでした。車に乗っていたゾーリとアダムは慌てた様子だった。その後、ゾリは率先してパトカーを逮捕しました。一方、アダムはルパゾフを家から追い出すのを手伝いました。三人は何とか逃げることができました。その後、ルパスゾフは上司に会い、仕事の報酬を集めました。珍しく、上司はルパスゾフをドライブに連れて行った。空の倉庫に到着した二人、ルパスゾフは、スリロープがあったため、今回の上司の行動に何か問題があると感じました。彼の上司はルパスゾフの策略を知っていたことが判明した。彼は仲間がまだ生きていることを知っています。彼の上司は、彼が信頼を裏切ったので激怒し、彼に失望した。彼はルパスゾフの首に手綱を無理やりかけ、車椅子を取り出して殺し屋を放った。ルパスゾフは必死に首の紐を緩めようとした窒息しないように靴のつま先を押さえながら、
彼は車椅子に手を伸ばそうとしましたが、手が届かないほど遠くありませんでした。しかし、すべての努力はまだ無駄です。彼の努力が無駄だったので諦めかけた後、首に巻かれたロープの結び目が、やっと少し緩んだ。彼は頭からロープを外し、なんとか生き残った。家に着くと、ルパスゾフはすぐに仲間を集め、上司への復讐を企てた行き過ぎた人。数日が経過しました。ルパスゾフは、ゾリとアダムを伴ってジータの結婚式に出席した。彼は白衣を着て、きちんと結んだ髪を着て息に見えた。ルパスゾフは彼の歌唱力を披露するのにさえ時間をかけました。ジータをはじめ、多くの人から絶賛されました。彼女は突然泣き出した。しかしその後、ルパゾフは突然ジータにキスをし、彼女の夫は嫉妬に燃えました。パーティーが終わった後、ジータの夫と彼の友人たちは、彼が妻にしたことでルパスゾフを殴りました。ゾーリがルパスゾフを助けに来る。彼はジタの夫を銃で脅し、ルパスゾフを連れ去った。次の数日、ルパスゾフは上司に対する復讐を開始しました。彼とゾリは上司の安全な家を訪れ、露骨に入ってきましたが、アダムは外から潜んでいました。ルパスゾフは、上司が支払わなかった前の任務からの賃金を集めたいと言った。しかし、彼の上司は賃金の支払いをためらい、彼を脅迫したルパスゾフとゾリを攻撃するために犬を放すだろうと。その後、ルパゾフは銃を抜いて、上司の近くのテーブルにある消火器に向けて発砲しました。犬たちは外で必死に走っていました。銃が落ちるまで、ボスはすぐに彼を攻撃しました。彼は繰り返しルパスゾフをナイフで刺した。ゾリはなんとかルパゾフの銃を手に入れましたが、彼はパートナーを助けず、ボスに彼を殺させました。その後、ゾリはボスを殺します。彼は金庫からボスのお金をすべて取り出し、後で足の手術の費用に使用しました。そして車椅子殺しの物語は幕を閉じた。これまでのルパスゾフの事件はすべてフィクションであることが判明。ゾリのコミックから。彼は父親の姿をしたルパスゾフという架空の人物を作成しました。そして自分と同じ障害者、ゾリは生涯で父親に会ったことがありません。ルパスゾフに似た父親の写真だけを残しており、そして彼の父と彼自身を巻き込んだ漫画を作ることに触発されました。意外と多くの人に愛されている漫画だった。そして出版社によって大成功を収めることに成功しました。ゾリはまた、ルパスゾフの漫画のコピーを父親に記念品として送った。映画は終わります。人への接し方など、この映画から学べることはたくさんあります。私たちの周りにいる障害者、ルパスゾフの姿は、ほとんどの人の想定を打ち破るパラダイムです。障害者は弱く、無害であること。それでも、彼らは非常に独立しており、普通の人よりも優れた能力を持っています。ゾリというキャラクターは、障害者も夢を持つことができることを示した。そして、自分の目標と欲求を達成するために一生懸命働きます。最後に、彼は成功した漫画本を書き、彼の足の手術に資金を提供することができました。自分の苦労して稼いだお金。